皆さんご起立ください。ただいまより4月10日金曜日、学院礼拝を始めます。朝の挨拶を元気にいたしましょう。皆さんおはようございます。私は本日司会をさせていただきます。高校3年の福本真蓮です。どうぞよろしくお願いいたします。主我らを愛すを賛美いたします。お座りください。本日の聖書箇所です。新約聖書ヨハネの福音書14章27節193ページです。新約聖書ヨハネの福音書14章27節193ページです。私は平和をあなた方に残し、私の平和を与える。私はこれを世が与えるように与えるのではない。心を騒がせるな、怯えるな。本日のメッセンジャーはイ・ウンホ先生です。タイトルは2つの天国です。どうぞよろしくお願いいたします。今日のメッセンジャーを紹介します。以前も2回ほど来ましたが、カリフォルニアのアルバインフェローシップとチャーチ、シャイニングフェローシップチャーチで牧会しているイ・ウンホ先生です。拍手で迎えたいと思います。만나서반갑습니다. お会いできて嬉しいです。 저는 미국에 살고 있습니다. 私は今アメリカに住んでいます。 한국계 미국인. 韓国系のアメリカ人です。 제가 사는 동네에는 일본 분들도 많이 삽니다. うちの近所には日本人が多いです。 그래서 아침에 저희 아내랑 강아지랑 산책을 하면 많은 일본 분들하고 서로 만나서 친하게 지내고 있어요. それで朝散歩すると多くの日本の方と挨拶をします。 그중에 이제 히로시라는 분하고 아주 저희가 친합니다. その中でヒロシさんという方と親しいです。
그분도 강아지가 있습니다. その方も犬を持っています。 저희 교회도 거기 얼바인에 있습니다. 저희 교회도 あ 얼바인. 私の教会もそのアルバインにあります。 여러분 만나 뵙게 돼서 반갑습니다. 皆さんお会いできて嬉しいです。 여러분 천국에 대해서 들어보셨습니까? 皆さん天国について聞いたことありますか？ 여러분 천국하면 뭐가 생각나세요? 天国といったら何が思い浮かびますか？ 어떤 사람들은 천국을 극락이라고도 얘기합니다. あの人は極楽とも言います。 천국이라는 말 자체가 하늘에 있는 나라라는 뜻이죠. 言葉自体が天にある国という意味です。 그러니까 우리가 사는 이 장소 말고 하늘에 있는 또 다른 장소에 있는 나라라는 뜻입니다. この地上ではなく天にある別の場所を意味します。 그리고 극락이라는 표현은 極楽という表現は 최고의 기쁨이 있는 一 곳이라고 番の喜びのある場所を意味します。 해서 합쳐서 얘기한다면 合わせたら 하늘에 있는 최고의 기쁨이 있는 곳. 天にある一番喜びのある場所です。 성경에서 천국에 대해서 얘기하고 있습니다. 聖書は天国について話しています。 성경에서는 천국을 하나님 나라라고 얘기합니다. 天国、聖書では神様の国という天国を表現しています。 성경에서 말하는 천국의 핵심은 하나님이 우리와 함께 있는 곳이라는 뜻입니다. 聖書での天国の意味は神様が共におられる場所という意味です。 찬송가 중에 그런 가사가 있습니다. 賛美歌の中でこんな歌詞があります。 하나님과 예수님과 내가 함께 살고 있다면 神様とイエス様と私が共にいるならば、 그곳이 어디든 하나님 나라다. その場所がどこであっても神の国だということです。 예전에 미국 영화 중에 에어포스 1이라는 영화가 있었습니다. 以前アメリカの映画でエオポス1という映画がありました。 테러리스트들이 미국 대통령 그 전용기를 탈취하는 내용이었습니다. テロリストが大統領の飛行機をハイジャックする映画です。 그래서 많은 사람들이 죽고 결국에는 대통령만 살아남는 모습. 多くの人が亡くなり、大統領だけが生き残ります。 마지막에 비행기까지도 추락하게 되는데 最後に飛行機も墜落しますが、 극적으로 미군 수송기에 그 대통령이 옮겨 탑니다. 最後にアメリカの軍隊の飛行機に大統領が移してそこに乗ります。 원래 대통령이 타던 비행기에 비하면 진짜 허름한 비행기입니다. もっと大統領の飛行機に比べたらその軍隊の飛行機は本当に古い飛行機です。 일본도 그럴 텐데요. 日本もそうだと思いますが、 대통령과 총리가 타는 비행기의 넘버는 넘버 1입니다. 総理大臣が乗る飛行機はナンバーワンですね。 그런데 대통령이 그 허름한 수송기에 타자마자 その大統領がそこに乗ってすぐ 그 비행기의 코드명이 바뀝니다. その飛行機のコード名が変わります。 그래서 조종사가 그렇게 무전을 칩니다. その映画で操縦する人が無線を打ちます。 이제부터 이 비행기가 넘버 1이다. これからこの飛行機がナンバーワンだ。 성경에서 말하는 천국은 聖書でいう天国は 하나님이 우리와 함께 있다는 것입니다. 神様が私たちと一緒にいる場所を意味します。 하나님이 제일 좋아하는 게 있습니다. 神様が一番喜ぶことは 그것은 자신의 이미지 오브 갓, 형상을 닮은 사람과 함께 있는 것입니다. それは神様のイメージを持った人間と共にいることです。 하나님은 눈에 보이지 않습니다. 神様は目に見えません。 왜냐하면 그분은 영이라서 그래요. それは神は霊だからです。 세상에는 영과 육이 있습니다. 世の中には肉と霊があります。 눈에 보이는 게 육이에요. 見えるのが肉で、 영은 눈에 안 보입니다. 見えないのが霊です。 눈에 보이는 세상은 눈에 보이지 않는 영이신 하나님으로부터 만들어졌습니다. 目に見える肉は目に見えない神様の霊から作られたものです。 세상에는 이런 자연 만물도 있고 산과 바다 世の中には自然、海、山が見えます。 그리고 동물들도 있습니다. そして動物もいます。 그리고 세 가지 존재가 있어요. そして3つの存在があります。 첫 번째는 하나님입니다. 一つは神様です。 하나님은 영이라서 안 보여요. 神は霊だから見えないんです。 그분은 또한 유일한 신입니다. その方は唯一の神です。 또 다른 영적인 존재에 두 존재가 있어요. また霊的な存在また2つがあります。 사람하고 천사입니다. それは人と天使です。 그런데 천사는 영으로만 되어 있는 피조물이에요. 天使は霊だけで作られた被造物です。 사람은 독특합니다.
人は特別な存在です。 영과 육을 같이 갖고 있는 거예요. 人は霊も肉も一緒に持っている存在です。 영적 존재이면서 육을 갖고 있어요. 霊的な存在でありながら肉も持っています。 그래서 우리가 이렇게 눈으로 피지컬리 볼 수 있는 거예요. だから私たちが目でお互い見ることができます。 그리고 천사는 다시 두 종류입니다. 天使はまたその中で2つ種類があります。 하나님께 속한 거룩한 천사가 있고 清い天使、 타락한 천사들이 있어요. 堕落した天使がいます。 타락한 천사를 사탄이라고도 그러고 귀신이라고. 堕落した天使をサタンと言います。 요놈들이 사람을 속입니다. その存在が人を騙します。 눈에 안 보이니까 目に見えないので、 마치 신처럼 행동하는 거예요. まるで神のように行動します。 그래서 세상에는 신이 많아요. それで世の中には神々が多いです。 근데 사실은 거짓말이에요. しかしそうではありません。 신은 하나님밖에 없어요. 神は神様だけです。 세상을 만들고 천사를 만들고 사람을 만든 분은 하나님밖에 없어요. この世を創造したのは神のみです。 그렇기 때문에 だから 이 눈으로 안 보인다고 존재하지 않는 게 아니에요. 目で見えないから存在しないことではないです。 제가 타이완은 국립대학교에 가서 그 학생하고 엔지니어링 학생하고 얘기한 적이 있어요. 私は台湾にいてある学生と話したことがあります。 제가 하나님이 널 사랑합니다라고 얘기했어요. 私が神様はあなたは愛していますと言いました。 그 친구가 저한테 얘기했습니다. その人が私に言いまし 하나님이 어디 있어? た。神様はどこにいますか？ 있다면 지금 보여줘. いるならば見せてください。 여러분, 하나님 보여줘도 못 봐요. 神様は見せても私たちは見ることはできない。 이 눈으로는 못 봅니다. この目では見れないです。 이 귀로는 안 들려요. この耳では聞こえないです。 그분 영이기 때문에 しかしその方は霊なので、 저와 여러분이 영적 생명이 하나님으로부터 받는다면 私たちが霊の命を神様からいただくならば、 영적 감각이 살아나요. 霊的な感覚が生き返ります。 그럼 느끼게 돼요. そしたら感じられます。 듣게 돼요. 聞こえます。 하나님은 우리랑 같이 있는 거 정말 좋아하십니다. 神様は私たちと共にいるのを喜びます。 그래서 천국이 있는 거예요. だから天国があります。 오늘 제목이 두 가지 천국이에요. 今日のタイトルは2つの天国です。 우리가 영원히 하나님 나라에서 살게 될 것입니다. 私たちが永遠に神の国に住むことになります。 근데 하나님 나라는 하나 더 있어요. しかし神の国はもう一つあります。 우리의 인생에 살아가는 이 동안에도 하나님 우리와 함께 한다는 거예요. この、世の中で生きている時も神様は共におられます。 저는 고등학교 때까지 불교인이었어요. 私は高校まで仏教を信じていました。 저희 아버지는 크리스찬이었어요. うちの父はクリスチャンでした。 저는 안 믿었습니다. 私は反発して信じなかったです。 왜냐하면 눈에 안 보이는 건 없다고 생각했어요. なぜならば目に見えないものは存在しないものだと思っていたからです。 근데 제가 고등학교 1학년 때 しかし高校1年生の時、 저랑 가장 친한 친구가 있어요. 私と一番親しい友達が、 그 친구는 지금 한국의 대학 교수입니다. 彼は今韓国の大学の教授です。 그 친구가 저에게 예수님을 얘기해 줬어요. その友達が私にイエス様のことを伝えてくれました。 아마 그냥 얘기했으면 나한테 맞았을지도 몰라. 普通に話したら喧嘩になったかもしれませんが、 근데 이 친구가 저를 위해서 한 학기 동안 기도했어요. しかし彼はその話をする前に6ヶ月間お祈りで準備をしました。 사람이 어떻게 하나님을 알겠습니까? 人が神様を感じるのは難しいでしょ 하나님이 알게 해주세요. う。神様が示してくださなければ無理ですね。 한 학기 동안 점심을 안 먹고 저를 위해서 점심시간에 기도했어요. 6ヶ月間彼は昼ご飯を食べないで私のためにその時間祈ってくれました。 여름방학이 끝나고 저에게 와서 예수님에 대해서 얘기했어요. 夏休みが終わって私のところに来て彼はイエス様のことを私に伝えました。 그때 뭔가 어떤 힘을 제가 경험했습니다. その時私は不思議な力を感じました。 그리고 지금까지 왔어요. そして今私は牧師になっています。 하나님은 神様は 우리가 사는 私たちが生きている 내가 살아가는 私が生きていく 내 삶의 현장에서도 함께 하세요. 私の生活の現場でも共におられます。 내 인생 속에 하나님 나라가 임할 수 있는 거예요. 私の人生の中で神の国が臨在することができます。 우리가 읽은 요한복음 14장 27절에 보면 私たちが知っているこの聖書は 하나님 나라가 우리 삶에 임했을 때 한 가지 큰 특징이 있다는 거예요. 神様が私の生活に臨むときに一つの特徴があるんです。 평안이 임한다.
その時平和が来ます。 하나님은 나쁜 신이 아니에요. 神様は悪い神じゃないです。 그분은 정의로우신 분이고 その方は正しい方です。 그분은 사랑하시는 분이에요. 愛の方です。 그래서 하나님이 있는 인생이 될 때 だから神様がいる人生になる時、 평안해집니다. 平和が来ます。 왜냐하면 우리를 붙들어 주거든요. 私を支えてくださるからです。 꽉 누르는 게 아니라 抑えるんじゃなくて、 감싸주는 거예요. 進んでくださいます。 그리고 우리를 보고 계시고 私たちを見つめ、 우리의 길을 인도하시고 私たちの道を導き、 우리를 축복하십니다. 私たちを祝福してくださいます。 저와 여러분이 皆さんが 우리의 눈에 보이지 않는 하나님 우리 삶 속에서도 경험할 수 있습니다. 目に見えない神様を生活の中でも感じることができますように願います。 한국에도 이런 크리스천 스쿨이 많이 있어요. 韓国でもクリスチャンスクールが多いです。 저희 교회에도 그런 크리스천 스쿨을 나온 분들이 계세요. うちの教会にもミッションスクールで行った人がいます。 이 학교를 다니는 동안 学校を通う間、 여러분은 많은 예배를 드릴 것이고 多くの礼拝を捧げるでしょう、皆さんは。 여러분은 성경 말씀에 대해서 듣게 될 것이고 聖書の言葉を聞くでしょう。 그 가운데 여러분도 その中で皆さんも 예수님을 알게 되고 イエス様を知り、 예수님을 믿게 되고 イエス様を信じ、 하나님이 여러분과 함께 하시고 神様が皆さんと共におられ、 여러분의 인생 속에 하나님 나라가 임하게 되기를 축복합니다. 皆さんの人生の中に神の国が望みますように祝福します。 하나님의 계획이 있습니다. 神様の計画があります。 영원히 저와 여러분과 함께하는 것이고 永遠に皆さんと共におられます。 이번 학기 여러분의 삶 가운데 큰 축복이 있기를 기도하겠습니다. この楽器皆さんの上に祝福がありますように祈ります。 하나님이 神様が 여러분을 皆さんを 소중하게 생각하고 大事に思い、 여러분을 사랑합니다. 皆さんを愛します。 여러분 한 명 한 명은 皆さん一人一人は 소중한 사람입니다. とっても大事な人です。 보석 같은 사람입니다. 宝石のような存在です。 여러분을 축복합니다. 皆さんを祝福します。 기도하겠습니다. お祈りします。 하나님 감사합니다. 神様感謝します。 하나님이 우리에게 생명을 주셨습니다. 神様が命をくださいました。 하나님을 처음엔 몰랐지만 最初は知りませんでしたが、 하나님을 느끼지 못했지만 感じることができませんでしたが、 예수님 통해서 하나님 만나게 하시고 イエス様を通して神様に出会わせてくださ 하나님 り、 나라의 평강이 神の国の平安が 귀한 친구들에게 임하게 하여 주옵소서. 一人一人の上に臨みますように、 이 학교에서의 삶이 この学校での生活が 기쁨이 되게 하시고 喜びになりますように、 축복이 되게 하여 주옵소서. 祝福になりますように、 예수님의 이름으로 기도합니다. イエス様の名によって祈ります。 아멘. 이ウホ先生、神様がいる人生は平和になると分かる素晴らしいメッセージをありがとうございました。アナウンスメントがあります。すいません、失礼します。ちょっともう時間がね、結構厳しいところになってると思いますけど、一元に、入ってしまうこと、確定なので、先生方すいません、一元の先生方、ご迷惑をおかけしますけれども、よろしくお願いできたらと思います。ちょっと皆さんにと礼拝の後なんですけども、少しだけお時間をいただけたらなと思っております。今日はですね、いつものトラブルのお話ではございませんので、まずはご安心いただけたらなというふうに思っております。どうしても聞いてほしいお願いがありまして、今日はやってまいりました。スクリーンをちょっと見ていただきたいんですけども、320という数字が出ておりますけれども、この数字でピンとくる人はね、なかなかいないかもしれませんが、この数字のお話をする前にですね、まずみんなに伝えておきたい事実があります。ですね、知ってる人もいるかもしれないんですけれども、香港の梅光学院大学ですね、梅光学院大学の新入生がですね、定員310名なんですよ。で定員310名なんですけれども、395名今年集まりました。大変これすごいことで、
世の中、日本にはですね、800ぐらいの大学があるんですけど、そのうちの400以上がですね、定員割れを起こしているっていうのが今日本の大学の現状なんですね。で、その中で395名も来たっていう、これは快挙なので、多分これから結構騒がれるようなことになるのかなというふうに思ってるんです。で、一方ですね、中高の状況どうなのかというと、定員割れなんですよね。皆さんもご存知の通り、このホールで入ってしまうぐらいの人数しかいないということでですね、ちょっと心配している人もいるかもしれない。ひょっとしたら、バイコ中高ってもうやばいのかもしれないというようなですね、噂もあるかもしれませんが、うちは学校法人なので、大学がね、なんとか頑張ってくれて、この学校は持ってますんで、そこは心配しないで大丈夫です。中高は大事に守っていくってことで、法人の方でもね、言われてますんで、そこは安心していただいても、構わないというふうに思っています。でですね、先ほどの320という数字は、今年のですね、オープンスクールで、320名の方に来ていただきたいっていう目標なんです。今までのオープンスクールに来てくれた数から考えると、320名来ていただけたら、なんとか皆さんの仲間たちを増やすことができるというふうに思っております。で、実はですね、もうお恥ずかしい話ですね、もう全部言いますけど、2020年の時点ではですね、年間どれぐらいの人が来てくれてたかとか皆さんご存知ですか？知らないですよね。先生方も知らないかもしれないです。実は2020年頃はですね、100人も来てくれなかったんです。で、そういった状況がどうなったのかというと、実はこの5年間ぐらいで倍増してます。200名来てくれるようになりました。でもこの320名っていう数字、なかなか難しい数字だよねっていうふうに思うと思うんです。本当ね、過去の先生方とか、生徒の皆さんがオープンスクールで協力してくれて、本当に梅光学院っていい学校だよねって言われるようになってきてます。それは間違いないことなんです。だからですね、本当にみんなよく頑張ってきてくれたので、否定するつもりは全くないんですよ。全くないんですけども、この目標を達成するためには、今のままじゃ無理だということに気づいたっていう次第でございます。じゃあどうしようかということでいろいろ考えたんですよね。考えた結果、私の頭で考えるのもう限界かなと。おいさんの考えはもう無理やろうというふうに思ってですね、もうちょっと正直に言おうと思います。本当にね、いわゆる一般的ないいオープンスクールっていうのは、梅光学園もできてると思ってるんですけど、でも、ちょっともう同じことやっても変わらんやろうなと思いました。なので、梅光を皆さんに救ってほしいなと思っています。皆さんに頭を下げに来ましたということになります。どうか皆さんの力を貸していただいて、この学校を救ってほしいなと思っています。で、そのためにですね、用意をしました。ちょっとえぐいお話ですけれども。今年の夏、我々教員は皆さんに一切口出ししません。こうしろ、ああしろっていうのは言わないつもりでおります。で、その代わり、これから組むプロジェクトチームに50万円預けます。もちろんジュースとかアイス食べてねとかそういうことじゃないですよ。プロジェクトを動かすために50万円をお渡ししますので、小中学生が絶対に行きたいというような感動するオープンスクールをゼロからプロデュースしてほしいなと思ってるんです。伝わります？大丈夫？わかりますかね？で、お金を渡すので、しっかりね、お金の管理はもちろんしてくださいねってことは、大人として我々が責任としてお願いするんですけれども、本当に小中学生が来たいと思えるオープンスクールにするためだったら、プロのデザイナー雇ったりね、あとは機材を買ったりするのも、この50万使っていただいていいと私は思っているので、すいません、先生方には言ってないんですけど、今言っちゃいました、生徒の前で。ということで、考えています。一応、校長の許可は取りました。はい。ということですね。で、一つだけ皆さんに忘れないでほしいことがあるんですけど、今ですね、この町にはなんですかね、下関もそうですし、北九州もそうですし、毎日ね、学校がしんどいと思ってる子たちもたくさんいるんですよね。この中にもいたでしょ？すごいしんどいな、毎日の学校生活がしんどい、学校嫌なんだよとかってね、思いながらも、いやいや通ってた子もたくさんいたと思うんですけど、梅光に来て生まれ変わる子たちって今までたくさん見てきてるんです、我々教員もね。なので、今苦しんでいる中学生とか、小学生いると思うので、その子たちの心を打ち抜くようなオープンスクールにしてほしい。これがたった一つの私からのお願い、学校からのお願いというふうに思っています。だから本当に苦しんでいる子たちがですね、苦しい思いをせずに自分らしくいられるかもしれないとか、
ね、あとはオープンスクールをね、仕切っている皆さんを見て、うわー、この先輩めちゃくちゃかっこいいやんけっていうふうに思ってもらえるようになってほしいなというふうに思ってます。で、本当に私が言ってるのは、ただ生徒のね、人数を増やしなさいと、学校法人梅光学院から言われてるからっていうわけじゃないんです。これは私の思いなんですよね。私は梅光学院というこの学校がですね、ここにいるみんなが誇りに思えるような学校になってほしいと思ってます。もちろん皆さんがここの学校に来るって選択をしたことっていうことが正解だったというふうに思ってもらいたいと思ってますし、ここを選んでくれた保護者の皆さんが、子供が無理やりね、いろいろ反対したけど、ここに来たいって言って選ばせてよかったって思ってもらいたいし、あとは出ていった卒業生も学校がね、盛り上がってるのを見て、あそこ卒業してよかったって思ってもらいたい。もちろん今そこにいらっしゃる先生方が、梅光学院の教師としてプライドを持ってここで仕事をするというふうになってほしいって、本当それの願いなんですよね。だからぜひ皆さんに力を借りたいというふうに思っております。さあ、もう授業の時間になりましたけども、ちょっともう少しだけ時間ください。で、オープンスクール、今年はですね、回数を減らしました。回数を減らして、その分集中できるような形に変えました。で、夏はですね、第1回が7月25日、第2回が8月29日ということで考えています。で、この2回を動かしてくれるプロジェクトメンバーをこの中から募集をしたいなというふうに思っております。で、応募方法なんですけども、Teams でこの後私が出します。フォームを出しますので、そこに希望する人は出してください。で、それ見ていただいて記入していただきたいんですが、日曜日の今週とか、今度の日曜日の23時59分を締め切りにしておりますので、期間は短いですが、本気でやりたいと思う人しか、すいませんけど、採用しません。厳選させていただきたいというふうに思っています。チームの中で、この子がやる気なくてとか、話し合いに来ないとかっていうことになると、チームの輪が乱れるので、本気でやりたいと思っている人しか、すいませんが、選抜しません。ちょっと面接させていただいたりするかもしれませんけれども、私もガチで、やりたいというふうに思っています。本当にいい学校にしたいなと思ってますので、ぜひ、皆さん、全員が応募してくれるぐらいの学校になれば嬉しいなと思ってますが、ぜひ、協力していただけたらと思います。どうぞよろしくお願いいたします。すいません、遅くなりました。バトンタッチします。重村先生、ステージをありがとうございました。これで朝の学院礼拝を終わります。今日も互いに愛し合い、素晴らしい一日を過ごしましょう。